こんにちは。こんにちは、どうも、ショータイムゴールドです。117ヤード、ショータ、また50。2ホール連続パー3。ちょっと引っかきた。ラフ。ラフ。いやー、なんとしても。ひどい。追いつきたい。I have no feeling there. カットナンバー同じ A アプローチ。うまい。え、嘘。超弱いじゃん。めっちゃ感じ出たと思ったのに。なあ。ノーフィーリング。軽く振った。軽く振った。さっき大きかったから。ああ。手の感覚がない、距離感合わない。 No feeling No feeling 70台出したいのにもう5 over No feeling ショウターが調子上げてきてちょっと焦ってる。止めろよ、早く。いつまでだ。これむずくね。いやえぐいね。左足下がりでグリーンも下ってて、かなりボールを止めづらいライですけど、下りスライスだからちょっと左向いてで打っちゃうんかい。うまいな。そしてうわ、思った通りでしょ。うわ、全然逆光で見えないけどさ、何この人。お先いいよ。じゃあ、はい、ナイスパー。いやー、耐えた。あと超眩しいじゃん、何これ、ね、撮れてた今の。すごい明るかった。やばいじゃん今の。どうやって打つのこれ。これは、まあ、ちょっとグリーン受けてるような気もするんで、普通のアプローチでいっちゃおうかな、うん、60度でね。うまい。いう感じで。教えること何もねえわ今の。いや、俺も言っちゃいます。完璧だわ今の。ナイス。あ、先生さすが。右広い、パー3、パー4、パー4、350ヤードくらい。おー、 OB だこれ。すげえ、どこってる。帰ってこい、なんかで OB。 エース。ここはどうやって攻めますか。ここはまあ、打ち下ろしだし、うん、右も広いっていうんで、うん、2番アイアンで280ヤードくらい飛ばして、うん、グリーンに乗っけちゃうかな。ああ、そうだね。素晴らしいマネジメントですね。わざわざ狙う必要ないと。わざわざ狙う必要ない。グリーンに、うん、さすが、正解。寄っていくスタイル正解。ドライバーの持った翔太がバカだった。ここ絶対狙いたくなっちゃうじゃんって。俺もまっすぐ行ってたから。よー、ナイスショー。超ナイスじゃん。これいいでしょ。皆さん、ショータを真似しないで俺を真似してください。ここのホールの攻めは。はい、じゃあちょっと暫定。暫定ね。もうね、プレッシャーですよ。アイアンとか持つとチキンチキン行ってくるから。左に曲げない。絶対左に曲げないショット。あ、レッスンしてくださいよ。絶対左に曲げないショット。コツは？手首返さなきゃ。手首を返さない。左向いて。左を逆に左向いてね。フェースは真っ直ぐ向いて。フェースは目標向いて。
ああなるほど。なるほど。次やってみようかな。ああ本当だ、まっすぐ行った。これでも結構ためになりますね。ためになったよ。うん。左に曲げたくないときは左に向いて、フェイスは目標に対してまっすぐ向けて、うん、手首を返さない。返さない。球筋的にはまっすぐなの。フェードになるの。今フェードしたかったんだけどね。ちょっと手首返っちゃったかな。じゃあ右に打ち出してちょっと綺麗なストレートドローみたいな。そう。ストレートドローみたいな。まあ悪くない。全然。ナイスミス。うん。めっちゃ飛んでね、やっぱ。だってもうこの傾斜見て、絶対転がるじゃん。75ヤード、60度。え、うまっ。プロやん、プロ。ライン出しうまくいってんだけど、めっちゃ。今日すごいライン出てるよ。うん、距離感やっと合ってきた。暫定3打目がここまで来ました。4打目ですね。ちょっとでかい。距離感全然やん。ここうん、下りのパットが残りました。下りフック、5打目。あんまり切れない。スピードは抜群。オッケー。ダボ。まあ、OB からのダボはオッケーでしょう。はい、どうも。あんまり切れないってことが分かった。ああ。じゃあもう本当触るだけこれは。距離感を合わせることに。距離感第一でラインがあれば入っちゃう。そう。ナイスです。いや全然距離感や位置じゃなくて入れていっちゃったね今ね。うわぁピンチ1メートルちょいのパーパットが残ってしまった。そういうとこだ、やっぱこういうとこだな、違いは。ああいや集中しよう、パー飛んだ。ナイス、ナイスパー。普通に何してたの俺の最初のパット。え、入れに行ったねって。普通に入れに行ってたね。うん、全くスピード合わせてない。最悪。どうしても入れに行っちゃうんですよね。ちゃうね。入れに行かないっつってもなんか、うん、構えた瞬間に入れちゃうね。そうだ、忘れたでしょ。忘れた。まあでもパーで上がれたんで。はい、9ホール終わって同点。チョール終わってね。あ、チョール終わって同点。いい勝負や。いや負けるなこれ。俺も肩痛めて練習してないんで、あんま。これはもうまっすぐ。そう、まっすぐ。そういうホールの、じゃあ攻め方講座どうぞ。攻め方講座。かっ飛ばして。うん、広いし。右目狙いとかある。いや、ない。普通に打つだけ。うん、まあ、でもこの打ち上げだからボール見たがるからね。普通に振ることだね。すげえ振ってそう。普通に振ること、打ち上げだから。あ、右来た。あー絶対左が。いや絶対左行かないわ今の。でも今こうなっちゃったから、うん、だけど普通に打ったら多分まっすぐ行った、うん、打ち上げだからそうなりやすい。上を見上げやすい、うん、そう。先言え。言ってよ。あ、普通に打つことってそういうことね。そう、隣ホールだ。こうなりやすいからね。そう、俺今そうなったね。グイって上に。うん、ナイス。
まっすぐ。まっすぐです。240ヤード。打ち上げアゲンスト。フォア？どういう感じ？何？どういう感じで打つの？フリーウッドで広いからまあ言えて。うん、まあね。まっすぐ狙うだけ。うん。うお超いい球。いいじゃん。そんな球打てたの？ペッケ。俺やっぱダイヤの原石的なとこあるよね俺。ちょっと入ってくるか分かんないけど。あの磨けば光る的な。ああ。一級品の原石だよね俺。俺のね高校生の時からそう思ってたんだよね自分。磨けば光るっつって。才能あるね。210ヤードくらい。翔太。ナイスショット。4番だよ。4番。スティンガーね。じゃあスティンガーレッスンといきますか、うん、残り210ヤードアゲンストで、翔太くんは4番アイアンでスティンガー打つと言っていますが、スティンガーの打ち方をちょっとワンポイント。うん、なるべくリリースしないで、うん、普段と違うところはリリースしない、うん、絶対リリースしないぞって気持ちで、うん、超ハンドファーストで。じゃあ体思いっきし開いて。そう、絶対無理だな俺には。俺も絶対無理だ。おースティンガー、ちょっとドローだけどいいんじゃないですか。まあまあじゃない。うん、おースタンスとかは、スタンスとかフェースは変わるの？ちょっとボールの近くに立ってスタンス狭めで、ボールの近くでスタンスは普段のスタンスちょっと取ってみて。こんくらいだとしたら、まあ、狭くして、うん、ボールの位置は、ボールの位置をちょっと右に置いて、ちょっと右に置いてフェース返さないで、うん、じゃあアドレスで自然にちょっとシャット気味っていうか、そうだね、クラブフェースは立つって感じですね。いいレッスンでした。まあ、うちやんなくてもいいけどね。まあ、スティンガー使いどころな。ミスのもと。こうなるのはもう上げ強風が吹いてる時とか。そうだね、超アゲンストだ。打ち下ろしの時とかもいいの？それはあんま関係ない。あ、打ち下ろしの時もいいよ。よく転がる、早く着弾するし。あ、そうだね、入ると思う。いくらいった？グリーンオーバー翔太、スティンガー、スティングレ、ちょっとラインの確認しますか。あ、ちょっとその音やめて。あ、耳が。ロブ。思いっきり開いて。うん。加速しながらインパクトを迎える。ちょっと弱い。ちょっといるんだね、今。かなりでも上げるね、テイクバック。ダメなやつよ。ちょっとスライスで下っていく。グリーンからは、うん、ちょっと最初は上りだけど下ってるんで、上りの下りだから上りのとこに当てていきたいの。どうやって打っていくんでしょうか。あ、見ててください。60度で。あと10センチ先だった。そうだね、芝に食われなかったら良かったけど。今グリーンに落ちた。グリーンに落ちない。あー、だからか。ここに食われちゃった。ここだったら今行ってた。行ってたね。バーディーパット。はい、うわ、行くんじゃねこれ。うわー、惜しい。ファイブオーバー。ナイスパー。いやー、俺ここ入れないと。結構曲がるね。いや、うまっ。え、ナイスパーじゃん。同点だし俺と。マジ？危ねえ。
やべえ、初めて同点かもしれない。いや、ハーフ折り返して同点は初めてだね。やば、俺が下手になってかっちゃんが上手くなったな。芝の花粉が。花粉症じゃないっしょ。芝花粉症。ゴルファーが芝花粉。ご視聴いただきありがとうございます。この動画がいいと思ったら高評価とチャンネル登録お願いします。